そもそもこの絵は写真をイメージしてるんですよね。皆さん経験あると思うんですけど、携帯とかで写真を撮ろうと思った時によく指が入ってしまうとか、そういった経験ありませんか？この絵の右上と左下のこの大きな指はそれを表現してるんですよね。だからこちら側にもう一人人物がいるんですよね。写真を撮っている。じゃあ彼は誰なのかというと、王子様の元付き人なんですよね。おそらくあなたが行くのであれば私も一緒についていきますという感じで一緒についてきた人物なんですよね、彼は。実際は王子様が自分の意思でここに来るというふうに言ったんですけど、世間的には誘拐されたっていうふうに報道されてるんですよね。このテレビがあるんですけど、ここを見てもらえば王子様らしい人物が誘拐っていうふうに報道されてるんですね。で、今写真を撮っているこの元付き人がこの王子様を誘拐した犯人だっていうふうに言われてるんですね、世間的には。こう見てもらえば分かるんですけど、新聞に自分の写真が載っていたり、あとこの電柱の方に指名手配とかされてるんですね。で、奥側を見てもらえば分かるんですけど、こっち側はもっと貧困なんですよね。この2人、ネズミを追いかけてるやつと、ゴミ箱を漁っているやつ。この2人はこの奥から稼ぎに来た、人たちなんですよね。ここの連中からしたらゴミみたいなものでもこの2人にとっては貴重な資源なんです。それを稼ぐために奥からこっち側に来たっていう状況なんですよね。これを見てもらえば分かるんですけど、同じスラム街でもこれだけの格差があるんです。で、結論から言うと、僕はこの王子様がこの環境に耐えられるかどうかは分からないんですよね。やっぱ人間というのは一度いい経験をしてしまうとなかなかそれを忘れられることができないんですよね。だから結末は各々見て想像してほしいなと思っています。それでは以上でこの作品の解説を終わりたいなと思います。まだ細かな設定などはありますが、それは見てる皆さんで見て考えてほしいなって思います。じゃあ、ありがとうございました。